皆さんこんにちは、リットです。今回はですね、毎週日曜日にアップしております週刊アニメランキングやっていきたいと思います。今回です、本期2020年夏アニメの10から11話のおすすめランキングのトップ20ということで、こちらも書いてもらえてます。本当にご注意ください。ということですね。まあ、今期もこの週刊アニメランキング、今回含め、もう残り3回ということでね、もうほんと終盤戦と、もう最終回をね、迎えてさっき、まあ、前回神クズアイドルが最終回迎えましたけれども、まあ、カノカリ2期が、来週かな、最終回を迎えてっていう感じですね。まあ、続々その後最終回を迎えるかなというところなんですけれども、今週皆さんどうでした？激アツだったなっていうのは、個人的にマジで激アツの作品がすげえ多かったなっていうところで、1位はね、僕の中ではもうこれだっていうのがあったんです。マジですごかった。まあ、でもやっぱ上位陣ものすごいレベル高かったし、ほんと展開としても熱い作品多かったですし、またここに来て面白さゴーンとまた上げてきたなっていう印象を持つ作品結構多かったなっていう感じはしました。まあ、終盤に向けてため会とかもあったんですけれども、当時でレベル高い週ではあったのかなっていうのは、思いました。またね、明日には21位以降、まあ、本来25位までしかないんですけれども、5作品、ちょっとこれ最下位だなって、正直ちょっと、結構辛辣なこと言うと思うんですけど、まあ、そういうのもあったので、まあ、それはね、明日動画で、紹介したいと思います。またですね、今日から、今期の視聴者投票企画、視聴者さんので選ぶ、今期のおすすめランキングというのをね、また今期もやりますね。前期ね、やったんですけど、結局動画アップするのがまず投票終わってから1ヶ月ぐらいにして、本当に申し訳なかったんです。今期はね、9月25ぐらいかな。まあ、2週間後の日曜日に、締め切って、で、まあ、9月中に上げられたって感じで、概要欄にもリンク、Google フォームみたいに貼っておくんで、ぜひね、個人的1位、2位、3位投票していただくって感じになって、ぜひ投票いただきます。大変嬉しいです。今回は9月中に頑張ってあげます。というところね。はい。まあ、ちょっと、余談というか、まあ、話は以上としまして、今回ランキング入っていきたいと思います。ぜひですね、皆さん今週のもう1位だと思う作品とかね、今期これが一押しとかね、あったらぜひコメントなどで押してください。大変嬉しいです。まあ、今回ランキングに対する僕自身ね、紹介するランキングに対する感想なんかもぜひいただきますと大変嬉しいです。まず今回、ランキング対象全部で25作品となっておりますけど、すべてね、それは、いつも以外に作品名も書いておきますね。気になった方はぜひそちらチェックいただけたらというところでございます。ということで、ちょっと前置きなくなりましたが、まず、ランキング対象外の作品ですね。今回1作品のみあるので、それを紹介していきたいと思います。それがですね、こちらというところで。ラブライブスーパースター2期、前回18位ということで、今回ランキング対象外1作品のみというふうにしてるんですけど、まあ、異世界おじさん、まあずっと最初、まあね、異世界おじさんの扱い僕どうすればいいのかなって正直思ってて、まあ、秋アニメっちゃ秋アニメじゃなくて秋アニメに全部やるんだからさ。そう。ちょっとよくわからんのですけれども、一応ね、視聴者投票のやつにも入れてあります、作品名。多分、私の個人的最終ランキングも一応入れるとは思いますけど、面白いな、もうどうしようって感じなんですけど、本当に。今期も来期もランキングに入るかもしれません。はい。っていうところかな。で、まあ、その異世界おじさんはもうランキング対象になりませんので、まあ、これはもうずっと入んないからね。ここには入れてないんですけど、今回ラブライブスーパースター2期が、なんかお休みだったんですね。なんか普通に一周休みで大丈夫かなって感じなんですけど、まあ多分、この動画上がってる頃にはね、また最新話放送あったと思うんですけど、どうなっていくか、ちょっとそこは、まあ、スーパースター2期は僕自身は非常に楽しんでるので楽しみだなと思います。まああとはもう、ランキング対象外になる作品ないかな、さすがにね。こんなこのさ、終盤で放送、あ、つか、社員ポストがね、来週は9話が放送、その次は休みか。だから最後の週間にランキングがランキング対象外になるかな。っていうぐらいかなと思います。本当もう残りね、どの作品も1、2話っていうところになってきてるんでね、もう楽しみに見ていきたいなというところですね。はい。というところで、もう来期も近づいてきた。来期の情報をそろそろ調べるんだなっていうところしますかね。はい。というところで、では早速第20位から、ちょっと前にまた長くなったんですが、紹介していきたいと思います。ではまず第20位です。20位。働く魔王様2期9話ということで、前回27位から7ランクアップ20位というところでね、7ランクアップしてるからリクトはさぞ面白いと思ったんだろうと思われたかもしれないんですけど、まあ、面白くはあったかな。まあ、かなりギャグ方面に振った回で、前回さ、熊と対決みたいな引きで終わって、熊が来てどうしよう、エミリアと魔王さんいるけどみたいな感じの回だったんですけど、まあ、なんか思ったりは面白くなったのかなって、今結構辛口なんですけど、思ったんですけど、やっぱね、これがハタマオなのって思うと、なんかすごいそこにハテナマークが浮かぶんですよね。これ正直なとこで。まあ、今回までは、ま、緩和9代というかね、まあ、まあ、ちょっと本編とは外れた話かなっていう感覚も受けてたので、まあ、次回からはさすがに本編突入なのかなっていうとこで、まあ、話もね、結構動いてくるのかなっていう感じは、まあ、しましたけれども、なんかね、最後のとことかね、すごい重要な話も出てきたり、もしましたけれどもね、どうなっていくのかというところで。
なんかエミリアのお母さんが来てるみたいな話でしたっけね。うん、じゃあエミリアの、なんかその話だった気がする。それちょっとなんか記憶がうる覚えになっちゃって。で、まあエミリアがなんか新聞に載ってね、あの、熊殺しの異名をつけられてあれは笑いました。ママ、熊殺しとか、アルシナムスに言われてあれも吹き出しました。はい。っていうところで、まあ面白くはあったのかなと思うんですけど、はたままの面白さかって言われると、やっぱ結構微妙だし、まあなんか、まあ結構サイドストーリー的な感じだったのかなっていうね、あの、今回農業編に関してもね。やっぱマグロなら出てこんと上がんねって思ったちょっと思ったかな。はい。以上でございます。残り3話ぐらいかな。うん、面白くなるといいなと思います。はい。では次で19位です。19位。カッコの言い名付け2クール目20話という子、前回25位から6ランクアップ19位という子で、カッコ今回良かったというか、まあ、私サチちゃん推しなんで、まあ、サチちゃんが可愛い回は基本的に評価上がるんですが、まあサチちゃん可愛かったに尽きるかなっていう、まあ正直なところで、なんかまあエリカちゃんに関してもね、まあなんか最初の水着シーンとか瀬川さんに関してもなんかバイクのシーンとかね、なんかいい感じで出番があったかいかなって思って、たんですけど、まあ、ナジがちょっとあれでしたね。なんかナジ君ね、僕原作見てて結構好感度下がってるんですけど、なんか今回のアニメもなんかね、カノカリのカズヤみたいな主人公みたいになってて思考回路がね、なんかちょっとキモかった話はどうなんだろうな。なんかお父さんが引っかき回してるって感じですよね。まあ、ちょっとなんかね、話が結構なんかこうなんかちぐはぐというかね、行ったり来たりしてるから、そういう面では多分アニメでの人はきついね。まあ、原作勢としては、ま、この展開としては知ってるんでね。まあ、サチちゃんが可愛くて良かったってだけの話なんですけど。まあ、ちょっとなと思うとこもあります。はい。っていうとこです。では、次18位です。18位。プリマドール10話という子、前回28位から、10ランクアップ18位というところですね。まあ、これも順位めっちゃ上げてるんですが、なんか怖かったっすね。めちゃくちゃ怖かったです、今回。なんか、まあ、ある程度予想はできたんですけど、なんか、あんな晴れ舞台でさ、あんな恐ろしいこと起きんでもって思ったし、今回結構、なんか、歌がやっぱいい感じで、この作品に関しては、面接とかいいなと思ってるんですけど、各キャラの成長とか、周りの変化って、ね、すごい感じられる回なんですよね。あの、まあ、10話まで来て、あ、こんだけ変わったんだな、みたいなのがすごい見えてくるところなんですけど、最後、まあ、ハイカグラちゃん大暴走でみんな倒れるっていう、ね、やばかったね、びっくりしちゃったよ、もう。で、まあハイカグラがきっかけでハイザクラが多かった感じなんですかね。もう何やともあれやばすぎる展開というところで、まあ、人類 VS オートマタっていう展開になっていくのか、それともね、あの、なんか味方に単純に戦争が起きて、なんかそこに味方になるっていう展開だったらいいんだけどなと思うんですけど、っていうところで、で、マスカの、まあ、まあ、夕霧ちゃんがどっかで目覚めると思ったんですけど、まあ、これ参戦かっていうところでね、いよいよクライマックス。あと2話でまとめられるのか、まとまらないんじゃないかっていうところなんですけど、正直。まあ、キー作品は最後駆け足になるっていうのも本当よくあるあるなんでね、まあ、あれなんですけど、まとまらんと思いますね、正直。あと2話しかないの。あと3話は絶対いるよねって思ってるんですけど、まあ、なんとか詰め込んでくるのかなと思いますかね。はい。まあ、でも、あの、結構その、ここまでの話をうまく面白、なんていうんだな、あの、そこの変化をうまく描いた回ではあるかなと思ってて、最後とりあえず怖かったです。で、まあ、レーテルちゃんを含めてね、黒猫邸のキャラみんな倒れてしまう。で、説明的にレーテルちゃん倒れるのおかしくないっていう話がすごいあって、なんか種明かしがあるのかって感じはしますけどね。はい。まあ、制作陣の設定忘れたのかわかりませんが、まあ、あと2話でうまくまとまるといいなと思います。はい。では、続いて17位です。17位。最近雇ったメイド返し7話という子、前回26位から9ランクアップ17位という結構ランクアップしてる作品が多いですが、今回これ良かったんじゃない？割と良かったかなと思いながら見てましたね。まあ結構でもね、まあ序盤がマジ酷評されてたんで、テンプレすぎるとか永遠にマンネリ展開みたいなね、なんかすごい辛辣な評価を受けてね、切られた方も多かったみたいですけど、今回良かったもんですよ。リリスのことをね、あの、考えすぎちゃって、おかしいんじゃないか俺はって言ってね、僕はか、ゆうりくん、主人公に、五条院さん、その話を聞いても鼻血が止まらないみたいな。五条院さんやっぱ面白かったね、ここはね。で、まぁ、五条院さんがさ、それ恋なんだよって言ってくるんですよ、リリスに対する思いは。で、ここで言っちまうのマジかよと思ったら、もう、主人公くんは真面目すぎるのか、恋って何みたいな感じになるっていう。あ、そういう展開か、みたいな。そう、恋ってこれ言っちゃあかんって、これ本人が気づくの大事なんやとか思ってたら。恋ってなんだよみたいな感じの話になってくるって、まあまあこれはまああれあれでもあるけどよかったねと思いました。はい。で、まあゆうりくんすごい真剣にやっぱここに向き合っていって、まあ、五条院さんの家にまで行ってね、ほんと学ぼうとしたりとか、まあリリスの絵を描いていくっていうところで、
ありのままの姿をよくてリリスが勘違いしてましたけどね。うん、ここでまあ、なんか賞を受賞する。まあ、このオチまですごい綺麗だったし、添い寝イベントもなんか発生してて。これ結構僕楽しめましたね、今回ね。うん、7話。というところでね。はい。まあ、リリスの過去はやっぱね、なかなか描かれないというか、リリスがやっぱ語りたくない感じもするんですけどね。まあ、この辺も後半勝負になってくるのかな。まだ、多分新キャラも結構出てくるっぽいんでね。なんか7話まで行っちゃったけど、どうなんだろうって感じですけどね。まあ、17位とさせていただきました。はい。では、第16位です。16位。異世界薬局9話ということで、前回7位から9ランクダウン、16位というところで、まあこれに関してはまあ評価下げてる、まあため会だったからかなっていう感じなんですけど、なんか最後やべえのはね、いきなりファンタジー世界線のホラーアニメみたいなやつでさ、なんか今回の冒頭と繋がる感じなのかなと思うんですけど、最後めっちゃ怖くなかった、なんかびっくりしちゃって。まあ話としては、黒死病の流行をなんとか防ぐために、ファルマたちが奮闘する回というところで、まあ位置づけ的にはやっぱため会かなと思いますね。うん。まあ、でも病が重いこともあって、終始かなり緊張感なので、結構かなりシリアスな話だったかなって印象は持ちました。で、やっぱこの作品、非常にまああったかい、見ていて非常にジンとくるシーンが多いなと。やっぱロッテとね、主人公の妹ちゃんはね、非常に可愛いなと思いながらね、見てました。まあここから盛り上がってくると思うので、非常に楽しみだなと思います。はい。では次第15位です。15位。男女に出会いを求めるのは間違っているだろうか、新章迷宮編4期ですね。8話、前回19回、4ランクアップ15位というところで、断末ちょっとエグかったですね、今回。ゆうさん、マジかって感じの回で、なんか復讐の鬼みたいになってんのが、仇みたいな感じなんですよね、もともとの。ちょっとエグかったけど、まあ、あれも、でもなんか、なんだかんね、えげつないことしてるのはりゅうさんじゃないんじゃないかっていう感じはしてるけど、まあ、敵討ちみたいなのしてるのかなって感じはするけど、なんか裏があるんでしょうね。ってことで、まあ、でも現状かなり怖くて、まあ、春姫さんとかね、可愛かったですね。わーとか言ってね、アイスさんね、とこう、阻止をすると良かったですし、マリーっていうマーメイドちゃんもね、再登場で、まあ、この先楽しみだなというところで、まあ、リュウさん対ベルが始まっちゃいそうなんだけど、どうなっていくのか、まあ、これも楽しみだなと思います。はい、なんか、ね、原作ではね、すごいリュウさんの好感度っていうか、なんか、ものすごい魅力が上がるみたいな話をよく聞くんですけど、どうやって上がるんだろうっていうのは、すごいなんか興味があるんですけどね、楽しみだなと思いますね。はい。では第14位です。14位。それでも歩みを寄せてくる10話、前回12位から、2ランクダウンもう14位というところで、それ歩み良かったですね。もう今回もあまあまあというところで、うるしの両親がね、まあ、ついに登場というところで、お父さんが案の定も勘違いしていくって、うるしが将棋やってるってことを報告しようと思ったら、もう結婚の挨拶。いや、これよくあるよね。なんか、両親が登場してさ、お父さん勘違いイベントみたいな。よくあるけど、やっぱ面白いですね。お母さんの勢いがまたすごくてさ、行っちゃいなよみたいな。みたいな。アニメ見るとより面白かったかな。で、後半のリンちゃんもウルシもすごい可愛くて、まあ、ウルシの修学旅行行くっていう、これどうなっていくのか。まあ、非常にね。原作読んでるから話は知ってるんですけど、アニメ見るとまたね、より甘々なんでね。楽しみだと思いました。はい。では、次第13位です。13位。フード探偵6話、前回15位から、2ランクアップ13位というところで、おもろいっすね、フード探偵。キャラの可愛さとバトル、そして仮面ライダーモードとしての魅力、うまく両立してるなってすごいね、思いました。ファングジョーカーもかっこよかったっすね。まあすごいやっぱどんどんこの作品にはね、ハマってきてるのかなって印象。まあ僕自身ほんと完全初見なんですけどもね。まあやっぱダブルの続編、なんかダブル見てた人はほんとマジたまんねえみたいな感じらしいですけれども。で、トキメンに関してはね、ようやくフィリップと和解ということで、フィリップくんが新たなね、ところに目覚めていくっていうのがちょっと面白かったですね。はい。でもこれにてモナコちゃん編が終わってしまったっていうところで、もうこれちょっと正直残念。モナコちゃん、レギュラー化しなさそうな、やっぱりね。で、まぁ、綺麗にね、このショーをまとめつつ、敵のヤバさも示唆してきたんじゃないかなというところで、まあ、最後のテリュウのね、エンディング後のオチはマジね、安定だなと思いながら、まあいいんじゃないかなと思いますね。はい。面白かったです。はい。では、第12位です。12位。ママ派の連れ子は元カノだった10話、前回24位から12ランクアップ12位というところで、それから今週面白かったっていう話を結構聞いたんですけど、もうね、結構久々良かったんじゃないかなっていうところで、まあ、G で始まり、G で終わるという感じ。ということで、まあ、映像的にも話的にもすごい見せ場たっぷりな、見どころたっぷりなところだったんじゃないかなと思いました。まず A パートに関しては、まあ、ゆめちゃんがね、服装、
あ、ゆめちゃんの服装とか水着とかね、まあ、ミツトに対する対応も可愛すぎると、ゆめちゃんが。でも B パートに関してはイサナちゃんがもうやばいね、ヒカシラちゃんがもうフリーダムすぎるっていうところね。でミツトもなんかね、おいみたいななってましたけどもね。はい。でまあそこにいろいろと思いを巡らせ、まあ、嫉妬していくゆめちゃんに、まあ、最後のミツトへの思いの自覚というところね、ミツトにならみたいなね、よかったっすわ。はい。ならなま一面の回でもあったのかなっていうところで、まあ規制フラグも立ちましたしね、まあこの規制からのシーンがやばいですよね。ちょっとめちゃくちゃ楽しみだなと思いました。はい。では第11です。11位、ようこそ実力至上主義の教室へ、セカンドシーズン擁立2期10話が前回6位から5ランクダウンも11位というところですね。擁立、まあ今回まあ位置づけ的にはため回かなっていうところなんですけど、まあすごい重要な回で、綾小路七も登場とね、坂柳さんのお父様も理事長で登場というところがね、めちゃくちゃ重要な回だったかなっていう印象なんですけど、まあ切なかったっすわ。もう綾小路がバッサリと軽井沢ちゃんを切っていく、A グラスをね目指す理由がなくなったっていう、まあかなり悲しい回だったんですけども、まあ原作活動もあったみたいなんですけど、個人的にアニメでなんですけど、私は全然気にならなかったですし、作画も安定してたかなというのは思いました。まあ原作勢としてはやっぱね、原作がもっと面白いって話は毎回聞くんですけどもね、私もちょっとどっから原作読もうと思ってます。はい。でまああのホワイトルームっていう言葉もね、ここに出てきたりが重要ワードもあったのかなと。まあ、シーナちゃんってね、新キャラの出番も多いにあって、まあ、彼女もかなり人気キャラみたいなね、そこの先の動画も楽しみだなっていうのは思いますね。まあでもやっぱり、もうあの、カリダちゃんと綾小路の電話が本当も今回切なかったっすわ。もう綾小路多いと。多いと。なったとこでありましたね。でまあ、茶柱先生、あと松尾、執事の松尾っていうのはやっぱまだどんどん関わってくるというか、まあ綾小路もね、そうなんか自殺したんでしたっけ、なんかね、そうあの話があって、まあもうね、亡くなったって話を聞いても全く動じないみたいなね、またヤバさが見えてくるところで、茶柱先生も、まあ、嘘をついてなんとかね、あの A グラスに上げたいっていうところだったんですけど、それも発覚して綾小路を目指さないどうなっていくのかと。いうとこ、まあ、ちょっとね、今回は綾小路のシーンも見えたような感じがしましたけれどもね、あの非常にここからも楽しみだと思います。はい。もう盛り上がってきます。これ最終回はまた一気にラストみたいにヤバくなるって話すごい聞いてますね。めちゃ楽しみです。はい。それがもう安定していってるしね、そういう不安要素もかなりなくなってきたのかなっていう感じがしてます。はい。ではここからトップ10入っていきたいと思います。ではまず第10です。第10位、オーバーロード4期10話前回10位から10ランクアップ10位ということでね、ちょっとオーバーロードかなり前回順位が低くてちょっと申し訳なかったことだったんですけど、今回ちょっとえげつないね、なんかオーバーロードやっぱやばい作品だなっていうの改めて思ったところだったんですけどね、ここに来てね、ぐんぐんと好感度を上げて、アインズ様をね、真の度量みたいな真の実力みたいなね、見抜いていたザナック王子謀反によってね、やばいじゃん、首だけに流されてるっていうね。でもアイズ様にその首を差し出されるっていう。で、まあ、そこで最後アイズ様激怒して彼らに死にたくなるような拷問をね受けさせるっていうところで、でまあ王国は皆殺しにというところでね、もう誰一人として生かして返すなっていうアインズ様のあのセリフがもう鳥肌でしたよね。やばかって言ってた、うわ怖っと思って、うわやっぱオーバーローってこういう作品だったわってなんか久しぶりに思ったところでしたね。なんか結構4期ってね、結構アインズ様人間味感じさせるところも多くて、まあすごいなんか勘違いなみたいな笑わせてくれるところ多かったんでね、久しぶりにやっぱえげつねえやっぱこの作品っていうのは感じたところでした。それがやっぱ面白さにすごいなっている。こう魅力をつけてからガンって死ぬじゃんみたいな、そういうここのやり方うまくて、ザナックに関しては有能なんだけども試合する側の人間じゃなかったのかなっていうとか映されてましたし、あのザナックの対談でね、あのアインさんも少しは気に入ってたと思うんですよね。でザナックめちゃくちゃかっこいいなと思ってからのこう首だけっていうのがちょっとなかなかね、首だけ顔だけっていうのか、やばかったですね。あとはやっぱ前回の想定通りかみたいな、あのアインズ様の話やっぱ想定全くしなかったというところで、はい、あそこでシャルティアちゃんがね、あの可愛かったというのは今回攻めてもの救いかなって、まあ、最後はもうほんとマジ救いなかったです。ゼロでした。あとやっぱイビルアイとかかなり強いんだろうなっていうのは見えてきたんですけれどもね。まあでもどのみち蹂躙されてしまうのかなっていうところで、ちょっとえげつないシーンが続きそうな気がしますが、ちょっといろいろと、覚悟しつつ見ていきたいというところでございます。はい。では続いて第9位です。第9位、
夜更かしの歌10話前回10位からワンランクアップ第9位ということでですね、夜更かし見事でしたね。いやおもろいっすわ。やっぱ結構後半に受けてどんどん面白くなってるっていう話もあって、まあ原作読んでる見てらっしゃるも最初からずっと面白いんですけれども、まあ、また面白さ上げてるというか、まあ、結構幅が広いですよね、この作品の面白さの。うん、っていうのはすごい思ってるんですけど、今回メイド喫茶のギャグ回と見せかけてね、ちょっと一旦休憩の回かな、と見せかけてからの、まあ、コウ君のね、名探偵コナンバリの名推理を見つけてからの、緑のね、やっぱストレートな発言もあって、まあ、見どころたっぷりだったのかなって、ね、思いましたね。で前からやっぱサバサバ静かはずめのナズナちゃんでもこういいですし、承認欲求がね、まあ、強くて自分で唐突までしてしまってたっていうアリサさん、もういい意味で最後までブレないんですよね。なんかああいうキャラってさ、バレたらなんか表現するみたいなのよくあるんですけど、アリサさんは普通にいい子で、それも良かったですしね。でミルちゃんの言葉、大体みんな病気だよみたいなね、ところがね、なんかむしろこうアリスさんとかなんて言うんだろうな、緑ちゃんに関しても魅力的に映っていく、まあ、この描写のうまさですよね。これ見事なと思ったし、いや素晴らしいなと思いました。面白いっすさ、まあ、これはやっぱ夜更かしもね、やっぱ思ったより盛り上がってないなっていうすごい印象はあるんで、もう海外人気はマジでやばいことになってるんですけど、国内もやっぱもっともっと盛り上がってほしいなっていうのはすごいね、思っております。はい、では第8位です。第8位、シャドウハウスセカンドシーズン10は前回9位からワンランクアップ8位ということでね、もうトップ10入りが安定になってきました。いやおもろいっすね。どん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 盛り上がってきてるなっていうところで、まあ、今回はエミリコ、ショーン、ケイト、ジョンっていうこの連携はまあ実に見事で、まあ、生き人形とシャドウ、まあ、このね、連携プレイっていうのは素晴らしかったなと思いました。うん、まあ、可愛さにほんわかさ、知りやすさ、まあ、やっぱこの作品ほんとね、そういったなんかその結構対局にあるよね、そうね、混ぜてくるのが本当にうまいなっていうのは毎回思ってるんですけど、いや、おもろかったですね。で、まあ、マリー・ローズの対決の中で、まさかのね、パンどこに入れとるねんって感じだったんだけど、パンが鍵を握ってくるっていう意外性、最後のシャドウと生き人形の入れ替わり、おお、そういう服、そうやって倒すのかっていう、ここ、素晴らしかったですよね。で、まぁ、エメリコがケイトの声真似するんですけど、こうなんか、生産も練習されたみたいなんですけどね、良かったですよね。で、まあ、シャドウハウスのやっぱ真実っていうのを知っても関係性が変わらないところはさらにこう絆が強くなってるっていうのがなんかすげえいいなと思ってて、エメリコとヘイドに関しても、ショーンとジョンに関しても、これがやっぱめちゃくちゃいいですよね。最後マリーローズがどうなっちゃうのか、この処遇がね、最後星付きに引き渡されたっていうところで終わってて、その顛末がまだ描かれてない、これ気になる要素を持ってくるの、この引きも良かったなっていうのはね、やっぱ思いましたよね。構成面も抜群に良かった回だなっていうのを思いましたし、もちろんね、作画とか制作の演技も素晴らしかった、回というところ、残り2話というところでね、まあ、どうやってうまくまとめられるのか、1期は正直やっぱうまくまとまりきってなかった印象はあるので、最後ね、2期のちょっとまとまり方にも注目したいのかなというところでございます。はい。これも、王者上がってますね、確実にね。はい。では、次第7位です。第7位。青足2クール目22話前回16位から9ランクアップ第7位というところですね。青足はおもれえわ。めちゃくちゃ熱かったっすね、これ。立花のゴールで吠えたよね、立花と一緒に。うわって。なあ、原作読んでるから話は知ってるんだけど、やっぱここがほんとかっこいいっすわ。めちゃくちゃの殻をついに破った立花で良かったし、でそれをさ、偶数に称える伊達コーチ、これまためっちゃ良くなかった。うわぁ、伊達コーチみたいになったんだけど、僕。良かったし、アシトやっぱいいですよね。まあ、どんどん成長している彼もまた、すごいやっぱ貪欲さ、勝利への思いっていうのもあってね。やっぱ金田もやっぱなかなか今回魅力的に映ってくるところなのかなっていうところで、彼はやっぱすごいわ。勝ちへの思いはね、もうちょっと認めざるを得ないよねっていう見えてくるところがすごくて、でもそれ以外も花ちゃんもね、しっかり、まあ、仏頂面ながら応援来てたりとか、福田監督もやっぱかっけえしなと思いながらね。で、まあ、黒田に関しては、まあ、最後やばそうですけど、まあ、戦線離脱なのかっていうところですけどね、まあ、こっからもまだまだ盛り上がりますね。見て、楽しみに見ていきたいなと思います。はい。で、また福田監督、鍵握るって言っても誰なのかっていうものにもね、注目かなと思います。はい。では、次第6位です。第6位。彼女をお借りします第2期11話前回8位から2ランクアップ第6位という声ね、すまん、もう今回はもう彼の借りはね、もう譲れないです。私何を隠そう、もうすみちゃん推しなんで、それを毎回彼の借りの話するために言ってるんですが、
スミちゃん推しの私なんて一番待ってたよ。もう本当にこの回をマジで一番待ってたかもしれないっていうスミちゃん回。まあ、前回もね、この回もめちゃくちゃ面白くて、まあ、結構やっぱ見てる方の中ではね、ものすごい評価も上がってきてるのかなっていう印象はある。まあ国内でも海外でも全然盛り上がってこないのがすごい寂しいところなんですけど、話の面白さが回転上がってるなっていう、まあクオリティもやっぱ高いですよ、一期より。まあ劇版がって話はあって、まあでも一期よりはいいと思うよ。一期もってひどかったもん、劇は正直。っていうこれね、まあ、ちょっとでもなんか雰囲気ちょっと壊してるところあると正直と思います。で、まあ、今回はまあスミちゃん推しっていうのも相まって、もともとやっぱ単体で見てもすごいいい話だと思うんですよ、今回って。まあ、スミちゃんがね、不器用ながらカズヤをまあ元気づけようとしていくとか、あの誕生日ね、おめでとうって祝っていくっていう回なわけですけれども、まあ、スミちゃんまず可愛すぎると。で、まあ、やっぱあの、リエリーね、高橋リエさん、生産のこの、うまさよ。これがまたいいし、最後のスミちゃんの涙でね、もう最高、最高というか、完全に持ってかれたんで僕も泣いてましたよ。はい。で、あの定番のさ、あの、スミちゃんが好きって言うんだけどね、ここが主人公聞こえないイベント。これ定番すぎ、大概なんか大人って、なんて言ったって言って、次って言って、なんかまあ大概なんか、あれ、あの展開もう何千回見たかっていう感じなんですけど、正直。まあ、このイベントも発生しつつ。でもさ、スミちゃんってやっぱ、すごいね、あの、なんか、こう、あんまこう表に出せない。まあ、そういうのがやっぱ苦手な性格ながら、やっぱそのカズヤ好きってもやっぱすごいあって、まあ、確かにそのスミちゃんに対するカズヤの行動ってやっぱかっこいいところはね、いくつもあったんでね。その中でそのスミちゃんの不器用ながら頑張るところがもう最高でしたね。で、やっぱ最後のあの、カズヤの話を聞きながら、そのカズヤの、まあ、自分の無力さで、すみちゃんもなんかしてあげられないこのとこに悲しむその共感涙でもあり、やっぱその和也って思いがもう完全に水原に向いてるんだなって、まあ、分かってることなんだけどより分かっちゃうところのシーンで、まあ、そのすみちゃんの涙にもいろいろな思いがあるのかなと思ってね、まあ、すごい切ない回でもあったんですけれども、まあ、でもやっぱ可愛かったですね。はい、素晴らしかったと思います。神回でしたね。で、まあ次回早くも最終回というところなんですけども、やっぱ3期来てほしいわ。こっからおもろいんよマジ。カノカリどうなんすかね。ちょっとな、面白さ的には3期いけんだけど、そう盛り上がり的に原作はやっぱね、もともと売れてる作品で、累計部数も1000万部とか、ラブコメの中でもトップクラスのね部数なので、いや来てほしいな。ちょっと映画でも何でもいいからマジ見たいっすわ、本当に。この先はマジでいいんよ。もうちょっと言っちゃったあれなんだけど、ちょっとネタバレしないようにしますけどもね、ちょっとまず見たいなと思いますが、次回最終回となります。はい、ではここからトップ5入っていきます。ではまず第1位です。第5位、サマータイム連打にクール目22話。前回4位からワンランクダウンも第5位というところでですね、まあサマレンが5位かっていうところはあるんですけども、激アツバトルでしたね。いや面白いなというところで、まあ、正直ね、やっぱなんかアニメ、原作勢でもあるんですけど、話やっぱ難しいって思った、改めてこうアニメ見てると。話結構何回かしてると思うし、そう、なんかね、いろいろとこう、バトル、まあ、なんかその、なんていうの？あの、超能力じゃなくて、あの異能力バトルみたいな、そういうジャンルの中で、やっぱこの先結構説明をしっかりしようとするんですよね。あの、こういうのはこう理屈をつけるよ。としてくるんですけど、やっぱここでやっぱ話が正直何回かしちゃうんだなっていうのはね、思いました、見てる中で。あとやっぱシデがちょっとしぶとすぎるこれよくあるあるなんだけど、スボスあるあるなんだけど、っていうのは思ったんですけど、まあでもやっぱ面白かった。それ以上にトチコとネズさん、で龍之介が宿った新兵で、牛親カデミオちゃんもね、もうかっこよすぎる。やっぱネズさんがやっぱマジ良かったな、ほんとかっけえなと思いながら、なんとかね、俺これ食い止まるから先行けみたいな、この展開好きなんですよね。もう、ネズさんが良かったし。で、ここに来て生まれる、まあ、牛尾の葛藤。ただ、ハイネ倒すだけじゃダメなんじゃないっていうのが、まあ、生まれてくるっていうところで、まあ、実際確かに、ハイネ倒したから、カディが消えちゃうだけで終わるわけで、そう。それが本当のハッピーエンドになるのかっていうところも、あるしっていうところね、まあちょっと、まあ、そういったところが見えてくる。また、まあ、ハイネちゃんももともと少女なわけで、そうこの葛藤も生まれ、いろいろ葛藤も生まれてきた回だったのかなっていうのはね思いました。でまあついに、牛尾と新平ね、右目が反応してなんだっていうところなんですけどね、残り3話というところ楽しみです。はい、ぜひね、多分ね、話理解しきれんって人が多いと思う。僕もなんかね、分かりきれないのが正直あるんで、
まあ雰囲気で完全に楽しむかもう分からんと思うから、やっぱ原作とかね、まあ、がっつり見た方がここはいいのかなっていう感じは、まあ、正直しますね。はい、っていうところでございます。そしてシデは倒せるのか何なのかもその辺ね、楽しみだと思いますね。はい、では次第4位です。第4位、シャインポスト8は前回3位からワンランクダウン、また4位と。シャインポストもガチおもろいわ、ガチおもろいっす。まあ今回はついに来た過去回想会みたいなところだったんですけど、雪にしてね、話が進んでいくんですけど、もう辛かったっすよね、今回の回っていうのは。雪音ちゃんっていうのは、まあ自分を演じつつね、自分がチームを引っ張っていく、春のことも励ましていたはずだったんだけれども、むしろ春が合わせてくれてたんだと。あえて、みんながね、もう絶望しちゃう。うん、から本気を出してなかった。っていうところが分かってきてて、その、春の本気のダンスをたまたまもみじの見て気づくんですよね。これがすげえ辛くて。で、ゆきねに関してはやっぱ女優業をやってたっていうところで、まあ、演技力に相当彼女も自信があるだろうに全く見抜けなかったっていうところで、まあ、それほどまでにその完璧に本気を出してない演技をしてたわけですよ、春に関しては。で、まあ本当、まあ合わせる調整力があるみたいなね、話はもともと出てましたけれども、まあ、この現実がね、見えてきたとき、めちゃくちゃ辛かったっすよね。雪音ちゃんの思いがすごいわかるような回だったなっていうのはね、思いましたよね。やっぱもう、もはやライブがなくても、ライブシーン、やっぱこういうアイドルアニメってライブシーンあってなんぼっていう感じが正直もともしてたんですけれども、このシャインポストに関してはね、ほんとやっぱ構成とストーリーとか面白すぎちゃって、その上でやっぱ今回に関しては目標に向かって頑張っていくメンバーたちが素晴らしいなというところで、あと今回はね、もみじがやたらと鋭い回でもあったのかなってことね。ゆきねの演技に関しても、ゆきねちゃん実は演技でしょっていうところ、また春が本気出してないのにも気づくっていうのを、ね、もみじがすごかったね、これはね。で、まさかの雪文字っていうところで、まあ、その雪ねともみじが抜けたのが、なんか多分前回も話があって、事務所が戻せばいいだけの話じゃねえのかみたいな話があったんですけど、もはや社長方針だったっていうのが分かって、あ、そういうことかみたいなね。社長やらかしてんじゃねえのっていう話になってくるんですけれども、でも全てが繋がったというところ、まあ、全ては春に本気を出してもらうため、出させるためっていうところで、で、まあ、全部が明らかになった状態で本気出してくれよって、ゆきねちゃんが言うわけですよ、もみじも。で、まだ足りないのかって言うんだけれども、そこでやっぱ本気は絶対に出しちゃダメだと、みんなを傷つけちゃうんだって春が言ってくるわけですよね。で、まあついに次回春の過去回想会なのかなっていうところでね。まあやっぱ大筋の予想は当たってそうかなって、まあハイレインね、変わってきたなっていうところなんですけどもね。その詳細の過程はやっぱわからないんでね、楽しみというか、なかなかまた辛い回にもなってきそうだなっていうのは思うんですけど、やっぱそこを得て、本気を出すっていう流れになると思うんですよね。そこでやっぱシャインポスト、キングスのね、もう完全に完成する雪文字が戻ってくるっていうところになってくると思うんですよ。でも雪文字がもともともう戻る前提だったっていうのは今回分かったので、あとはまあ春にか本気を出す、周りのメンバーのレベルって上がってんじゃん。それほどまでに春の本気がやべえっていうね、もう周りをもう絶望させてしまうような、もう傷つけてしまうような、やっぱ彼女をズバ抜けてるっていうのが、まあ前回ぐらいから分かってきたところだもんね。前回か本当にやべえって分かったのは、マネージャーくんが春の解説しましたけどね。いやー、まだ春がソロをやらない理由、そんなにやばくてみんな気づきじゃない、ソロでやればいいんじゃないっていうの話もやっぱあると思ってて、まあこれが単純に春がグループにこだわってるからっていうなんかもしんないし、まあ、ホタルさんってさ、あれってソロなのか、そう、絶対まあなんかダンサーみたいなのいたけど最初のね、っていうところで、まあもしかしたらそういう理由も描かれてくるのかなっていうところでね、楽しみすぎるなというところでございます。はい、おもろいよ本当にね。はい、でございました。ではここからトップ3入っていきたいと思います。トップ3どれも上がった、やっぱ1でやばかったな、一番な。はい、ではまず第3位です。第3位、エンゲージキス11は前回11位から8ランクアップ。第3位、エンキスガチおもろいわ、ガチおもろいっていうかさ、もう辛すぎ、マジかよと、そうきたかという、でもこれ今日感想動画ね、久しぶりに上げさせていただきましたけれども、
いや見事な脚音ですよね。まあリコリコがね脚音がばいって言われてる分、やっぱこっちのね脚音がしっかりしてるのがすごい見えてくるところでもあるんですけど、まさかそんな契約条件あったのが、恋人つなぎでさ、キサラちゃんが契約解除してね、記憶が週にはあって、キサラちゃんの記憶が今度なくなる、そんな展開けるマジかよっていうさ、ここのところあんまり正直僕は予想してなかったし、すごい切ないところでもあったし、そう、もうシュウがさ、もう完全にもう自分シュウでなくなってんのよ。もう何のために戦ってるか分かんないけど、もうやばかったね本当に。なんか9話の時点でさ、もうマイルズさんとか、マイルズさんを分からずに憎き悪魔つきがって殺してる時点でも僕はもう無理だったんだけれども、そう、完全にもうさ、もう魂も全部差し出すみたいな感じの最後の流れからの、まさかのねキサラが今度は記憶をなくすっていうところで、どうなっちまうんだろうね。いやー、まあね、結構尺もあったし、まあ、シュウの記憶もだから魂は強打しかないみたいなそんな状態だったんで、なんかもうどうすんだろうと思ったらそう来るかというところで、まあでもやっぱ地獄展開、まあ、うつエンドみたいな正直免れんとこは正直あるのかなと思うんですけどね、まあ少しでもねいい形で終わるといいなってのは思ってます。で、まあシュウに記憶が戻ったっていうところで、でもこれで状況は更迭するのはなかなか難しいかなと思って、まあシュウのやっぱその記憶の中にアスモデウスを倒すヒントが隠れていて、で、まあ、キサラちゃんをなんとかまた味方につけないと倒せないです、絶対ね。っていうところで、どうなっちまうんだというところね。あと、ま、今回に関しては、綾野さんがめちゃくちゃ良かったね。やっぱ綾野さんよ。僕やっぱ、エンキスの、ね、推しは綾野さんだって改めて思ったんですけど、シュウを引き止める綾野さんとかさ、料理できないからとか、いや、全額全部生活費が養ってんだからさ、綾野さんが振る方だろうとか思いながらさ、この、で、マクタコもシュウもさ、結局、ま、綾野さん、好きっていうか、まあ、綾さんね、まあ、利用した面も結構大きくて、あこは切ないんですけどね、最高だなと思いながらね、面白いなと思いながら、綾さんしかたんと思いながら見てました。だから、まあ、多分まだまだね、この綾と、綾さんと、キサラと、シャロン、それぞれの活躍の場ありつつ、またシュートの共闘みたいなの来ると思うんでね、楽しみに。またラスボスが妹ちゃんっていくのがえげつないよね。いつの間にかお母さんも入れ替わってさ、もう救いがないよね、本当に。まあ、きっと倒してくれると思うんでね、ここは。残り2話。楽しみに、ちょっと覚悟も決めつつ、見ていきたいなと思います。はい。では続いて、第2位です。第2位。リコリス・リコイル11話、前回5位から3ランクアップ第2位という声はね、もうリコリコは本当に2位が多いんですけども、いや、めちゃくちゃ面白かったっすよ。思い、激アツ。昨日も同時視聴もね、やらせていただいて、ね、今日感想動画も上げさせていただいて、もうリコリコのとこ上げまくるっていう状況になってるんですが。いやー、やっぱ見たかったシーンがすごい見えたなっていうところで、やっぱ今回も最後のその3コールからのワン切りで立つな。タキナがさ、シャッターをぶち破って、2人の頃、ね、もう息ぴったしの共闘みたいな、もうここだけでやっぱもう、タキナとさ、ちさとって今回も合わないかもと思ったから、この2人のやっぱ共闘シーンで真面目な対決見れただけでももう、もう激アツぐらいだったんですけど、そもそも今回ってまずくるみの見たかった活躍とか、まあ、くるみと水木のさ、面白すぎる掛け合いもあり、フキのさ、かっこよすぎる場面もあり、で、エリカのタキナでの謝罪ごめんねっていうところもあり、まあ、新たな人工心で明らかになり、という、めちゃめちゃ面白かったっすよ、本当に。で、まあ、激アツすぎたな、というところで、いやー、まあ、次回以降もね、めっちゃ楽しみ。ヨシさんの行方とかね、ひみがまさんはとか、まあ、いろいろ気になるところもあるし、ミカ先生、この後どうなるのか、出番はあるのかとかね、まあ、くるみとみずき、また活躍、まあ、くるみバース、ロボタンも来るのかとか、もう本当楽しみは尽きないんですけども、めちゃくちゃ面白かったっすね。残りにはもう、まあ、うまく畳めるのか、まあ、リコリスがね、関連世間にこう、まあ、バレてしまった、まあ、まあ、とりあえず、まあ、多分 DNA の存在だけじゃない、DNA の存在はまだ明らかになったので、リコリスが存在やばい、なんかね、殺人集団みたいな、暗殺集団みたいな、っていう、すごいな、世間認知されてしまったっていう状況なんですけど、まあ、ここからどうしていくのか、まあ、最終的にうまくまとめるのか、っていうところ、まあ、が焦点になってくるかなと思うんですけど、これには楽しみだし、まあ、うまくいけばね、ほんとマジで最後日常パートエンド、まあ、キッサリコリコ再会エンドみたいな見れるのかなって、すごい希望の持てる回でもあったかな、というところでね。最強でしたね。で、やっぱエンディングの鼻の音が強すぎるなって。エンディングの入り方がね、今回久しぶりにテンション上がったわね。毎回うまいっすよね。いやもう、久しぶりにこのエンディングをめちゃくちゃ気分よく聞きました。っていうところで、まあ脚音面でね、かなりまあいろいろ指摘があって、これちょっと感想とかでいろいろ話したんで、まあ、そこをご覧いただけたらというところなんですけど、まあでも、粗さは正直あるっす。がばいところはあるんだけども、そこはまあ気にせずに、
うん、見れるだけのやっぱそれのキャラの魅力とか構成面とかのうまさあると思うんですよね、この作品は確実に。まあ、だからそんだけ話題になってると思うし、うん、っていうところで、まあ、水木の活躍を個人的には期待してるんですがマジこのままのギャグ要因だから本当に今回バンクーバーの彼に会いに行く、まあ、バンクーバーの彼がアラン機関のボスなんかもしれないし、水木が、ね、アラン機関のボスなんかもしれないって話はしてるんですけどさあどうなっていくのか、いや非常に楽しみだなと思います。はい、あと2話というのがね、いやー楽しみです。はい、そしていよいよ第1位発表をしていします。今回第1位、いやこれ正直やっぱ抜けてた、これやっぱマジすごすぎた、正直本当にすごかったです。見てない方は絶対に見ろとは言えない。で第1位がこちらになります。第1位、メイドインアビス烈日の黄金鏡アビス2期10話、前回2位からワンランクアップ、第1位アビス2回目の1位というところですね。面白すぎたねやばくない？いや面白さがさ、アビス後半どんどん面白くなるよねって言ったらもうぶっ壊れてる本当に。やっぱ過去回想回もやっぱめちゃくちゃ面白かったけども、その過去と現代がつながってからまた現代戻ってからも、まあ、今回また過去回想もあったわけですけど、まあやばいね。今回正直もう最後の前半パートの7チのところだけでも正直1にできたなぐらいのやっぱ面白さがあって、まあ、7チがさこのメイティとの別れを選択して前に進んでいく、であのベラフのあのセレブリさえ煽ったものをなんか全て背負って進んでいけみたいな、あそこ もうかっこよすぎちゃってもうやべえと思ってあの時点でもう最高でした。もうこれ1位だなと思ったけど、その上でさもうファプタのやっぱこの可愛さとえげつなさのこのギャップがえぐくて、ソスを教えたのレグなんかいで、レグ正確にレグじゃないんだけど、そうああいう言葉遣いになったらレグが原因なんかいみたいなさ見えてきたりとか、まあ昔のファプタがめちゃくちゃ可愛いわけですよ。またこれが辛くてさ、もうファプタソスでももう見てらんねえよ本当に。レグとの過去が切なすぎて、もうレグさもうそのハク見つけて結婚しようみたいなね、もうあの衣をっていう、ね、まあそのレグがどこまでまで理解してるのかわからないけれども、少なくとも二人でまた歩みを進めようとしてたのは間違いなくて、それはまあファプタも切れるわなさ記憶なくして帰ってきたらさ、あこのファプタ VS レグがまたエグくて、もうファプタが中から思い出せるとかであらまた消えつなかったし、最後な、最後のレグは優しいぞすな、誰も愚かそすっていうね、いやあそこがまあすごかったね。あの挿入から最後流れながら特殊エンディングの流れでブツッと切れてからの愚かっていうところのその流れがすごくてね、ファプターもやっぱそのレグもやっぱすごい優しいし、でもやっぱ記憶はなかなか思い出せない、でもやっぱファプターのそのいやまあそういう優しい表情とかそういうとこしか思い浮かんでこないっていう中で、止まらないよねファフターね。もうこれ以上帰ってきて燃えてる様子、傷つけね、傷つける様子見たくないっていうレグに対して襲いかかるファフター、いやどうなるんよと、続きも気になりすぎるっすよね。いややっぱこのファプタのこの可愛さとのギャップの描き方がもううますぎちゃって、やっぱクノさん優勝だなってなんか最近クノさん今季優勝だよねって話をめっちゃしてるんですけど、いやもう天才だなと思いました。制作陣にここに当てたのもそうだし、クノさんに関しても演出も作画も神だし、もうとんでもないものを見せてもらってんなっていうのね、すごい感じました。いや面白すぎるっすね、面白すぎるし、すごい切ないところでもあったし、やっぱ7チがまた鍵を握ってくるのかなっていうのは思うんですけれども、めちゃくちゃこっからも楽しみだし、目離すねっていうのは思いました。まあでもね、あの最初も言いましたけど、やっぱ誰絶対見ろっていうのは正直なくて、なかなか刺激的な要素が強すぎますね、この作品に関してはね。まあ、見る分には十分にご注意いただいてね、もうここまで見れる方はもう面白すぎるよね、これ本当やばくない、もう なんだこれみたいなとんでもない面白さなんですけどね。いやちょっと残り2話、最終回1時間スペシャルって話も聞いてますんでね、非常に楽しみに、なんとか報われてほしいけどな、あ辛いっすか。いやすげえ作品に巡り合ってるなっていうところでね、尽くし今日万歳というところで今回の週刊アニメランキング今季2022年夏アニメ、10から11話のおすすめランキングトップ20にたばありの紹介は以上となります。このご視聴いただき
ありがとうございます。ぜひね、皆さんの今回ランキングに対する感想とか、今週の1位だと思う作品とかね、コメントなどをしてきますね。嬉しいです。冒頭にも言いましたけどね、視聴者投票企画今期ね、1位、2位、3位、個人的投票していただくのも始めましたので、ぜひね、概要にそちらの方も貼っておきますんで、投票いただきますと大変嬉しいです。というね。この週刊アニメランキングは残りあと2回と。で、それでもね、今期いろんな動画、また明日にはランク外の作品の紹介とかも上げてますんでね、ぜひ、これを機にチャンネル登録、高評価などね、していきます。大変嬉しいです。ということで、今回の動画は締めてます。大変またね、長い動画になりましたが、本当ですね、ここまで見て皆さんご視聴いただきありがとうございました。